はい、パパが女子をぶっ壊す。はい、中越でございます。今日はですね、講習生のいわしくんに、来ていただきました。中越の方から軽くちょっと紹介させてもらうと、エンジニア系のね、なんか勉強しながら、ナンパに取り組んで、かなり若めの女の子とね、なんかやってる印象があるなと思いますね。やはりツイッターもやってるんですけども、そのタイムラインを見る限りでは、なんか若い子となんか、よく一緒にいるなっていう感じがしますね。 LJK だっけあれ。そうですね、そう、はい、そんなことを、なんかそれが多分ナンバーワン戦女なのかなっていう感じで、とにかく若いことやってる感じです。今そのこと、その子一人に絞ってるのがちょっと、これから聞いていくんですけども、結局ナンパでいい女一人捕まえたよ、若い女いい女捕まえたよっていう感じの彼ですね。今そのツイッターでね、情報発信頑張っていて、すごいなんかめちゃくちゃもう何千リツイートとかされてるツイートをもう2個とか量産していて、いやなんかセンスあるなと思いながら見てる彼ですね。彼のツイッターとか概要欄貼っとくんでちょっと見てほしいんですけど、はい、そんな感じですね。はい、の彼なので、ちょっと彼からも自己紹介を、お願いします。はい、4期生のいわしです。はい、現在は彼女が2人いて、女には不自由してないかなっていう感じです。はい、ナンパで。はい、ナンパで。ストリートナンパで。はい。おー、いいです。で、実際その4期生ってことは、いつだ？半年ぐらい？どこ？ 12 月、ちょうど1年だよね。そうです、去年のクリスマスだった気がする。はい。で、1年経って、具体的に、彼女2人って言ってましたけど、どういう、時系列だったりとか、ちょっと説明してもらえます？最初の方は全然結果出てなかったんですけど、なんかちょうど始めて半年くらいで、結構一人でナンパできるようになったので、そこでどんどん声かけしていて、で、彼女が3人くらいできたんですけど、そっから2人に絞っていって、で、今結構そのナンパ、自分でナンパの情報発信をしてるっていう開示もしてるので、おお、そうなの？はい、すごいね。もう必ず、開示をするっていうのを自分で決めてて、で、その開示した上で、ついてきてくれるって言ってたので、めちゃくちゃ今大事にしてます。もう彼女は複数いることは言ってるの？はい、言ってます。言ってんの？はい、言ってます。それも OK なんだ。はい。すごいな。すごいね、それはね。いや、俺それ聞いてなかったんで、かなりすごいなと思います。ナンパ開示して、結構ナンパ開示って通るんですよ。で、じゃあどうやってそんなナンパ会しても OK な女が手に入るのかって皆さん気になってると思うんですけど、中越マインド的に口説いたと思うんですけど、どういう感じで口説きました？具体的に。そうですね、最初はその中越さんが教えていただいたテンプレ通りに、すいませんって声かけて、で、バンゲして、で、セックスしてみたいな感じなんですけど、その後にやっぱ自分のなんか価値観っていうのをどんどん話していくんです。例えば、ピロートークで、なんか男女の話とか、結構中越さんが発信してる内容と被っちゃうんですけど、そういう価値観をどんどん話していって、具体的にどういう話をするの？なんか動物的には、一人の人と付き合うっていうのはおかしい話だよね。なるほどね。はいはいはい。で、あと、なんか自分は結構、コミュニケーション面で成長したいから、筋トレとか、いろいろ頑張ってるから、もっと成長したいなっていうのがあったので、あと自分で、教祖の春さんが出してる教材とかも読んで、ちゃんとセックスの勉強してますっていうのを結構伝えてて、なんか、男女の関係の向上心があるっていうのを結構伝えてたら、本当にそうやって頑張ってるんなら、応援するよみたいな感じで言ってくれました。頑張ってるから、なんつうの？他に女がいてもある程度はしゃあないみたいな。そうですね。なるほどね。すごいね、それ。俺、ちょっと、そういう会場の仕方はしたことなかった。でもいろんな会場の仕方があるんですね。へぇ、なるほど。で、その、女と一緒に住んでるの、今。元カノは、実家じゃない、一人暮らしだったので、そこで結構住ませてもらったというか、泊まりに行ったりしたんですけど、その人と今縁切れちゃって、今は実家暮らしの彼女と、食事行ったり、ホテル行ったりしてます。自分は実家に住んでる？あ、はい、僕は実家に住んでる。なるほどね。今どういう身分だっけ？社会人なの？いや、社会人です。社会人になってんだ。はい、エンジニア？そうですね、エンジニアなんですけど、ちょっと来年やりたいことが増えたんで、辞めて。辞めるんだ。はい。ちょっと情報発信と、あとちょっと趣味でアクロバットやってるんで、ちょっとその講師やりたいんで。あ、そうなんだ。はい。じゃあそっちの方をコミットしていきたいなと。その今後どうするかの話もちょっと後で深掘りしていきたいんですけども、そんな感じで1年間やって、ナンパが1人でできるようになり、彼女、今2人いて、全て開示が通ってるみたいな感じですね。で、うまくいってる1年間かけてね、うまくいった彼なんですが、中越マインドで、もちろんひも手だったと思うんです。で、そのひも手だった時のエピソードを教えてもらいましたか？そうですね、なんかやっぱり当時学生だったので、なんか相手にそのすごい貢ぐとかはないんですけど、なんか全部相手の要求を鵜呑みにして、で、自分ではあんまり頼み事しないみたいな、ただイエスマンで、もうひたすらコストをかけた結果浮気されて、
でその浮気された結果その大学をうつ病で辞めちゃったんですよ。そうだったね、はい、うん、もうせっかくその合格したのに、うん、もう辞めちゃって、もう4年生の、あ、はい、4年生、そうなん、はい、もうなんか幸せの絶頂だったんですけど、ちょっと話がある、実は急マとしてましたみたいな、あ、その女がね、はい、話聞いてやばい、もうみたいな感じで、まあ、大学を辞めてしまって、うん、もうほんとそっからもう女と一切関わってなかった、うん、それは衝撃的なエピソードだね、うん、なるほど。で、なんだろうな、うちに来たのはさ、どういう、なんかどういうとこがいいなと思ってきたの？そうですね、やっぱり、うん、そういうエピソード抱えたやついっぱいいるんだけどさ、うちは、うん、やっぱり最初のナンパのイメージって即系というか、あ、そうだね、ただ女を抱くだけみたいな感じだったんですけど、うんうん、僕そういうのあんまり魅力に感じなかったんですけど、結構中星さんの発信はその後の関係構築とか、うん、あとまあ結構あまりその方法が悪いものだと思わなかったんです、うん、結構声かけとかその後もなんか女をなんか騙すって感じではなくて、うん、結構誠実な感じだったので、うんうんうん、まあ、それを発信を通じて結構興味持ったんで、なるほどなるほど、まあ、そう、別に彼ナンパしてることも開示してるっていうので、別に何も偽りがないっていうことで、だからこういうふうに全てフルオープンにしても女の子はサポートしてくれるっていうのが証明されてるので、はい、まあ、安心して取り組んでほしいなっていうところなんですけど、はい、で、まあ、その講習を1年間受けてもらったと思うんですが、そのどういうところが良かったかっていうのがあります、講習の、はい、やっぱり合流があることがまあ一番いいかなって思ってて、うん、やっぱ仲間と一緒にまあ声かけできますし、あと結構中星さんっていう怖い監視役がいるので、ね、はい、もうやらざるを得ない状況に追い込まれるんで、うんうん、やっぱ自走できない、まあね、ちゃんと頑張れるっていうのはいいかなと思います、うんうん、やっぱ合流ですよね、やっぱりね、まあ、仲間がいるっていうのもあるし、その仲間の質も高いっていうか、はい、だってうちの長期結構ハードル高いので、うん、まあ、そこに飛び込んでくるやつって、まあ、本当に人生変える気持ちでやってるので、なんかその辺のツイッターでなんかなーなーでやってるやつとはまたこうレベルが違うっていうか、気持ちが全然違うので、まあ、俺というすごいなんか怖い部活の顧問みたいなのがいて、まあ、なんかその中で一緒になんか全力で頑張ってる仲間もいれば、まあ、それはもう自分やらざるを得ないなっていう風になると思うので、まあ、結局環境がねやっぱり一番魅力なのかなという感じをします。はい、で、まあ、さっきもちらっと言ってましたが、まあ、このナンパで結果出した、今ですね、まあ、これからどういう風にやっていくのか、まあ、女関連もそうですし、その自分のやりたいことに関するビジョンもそうですが、はい、ちょっと説明をお願いします。今後は、情報発信の方に力入れたいんですけど、まあ、なんか中星さんみたいにショート動画とかに、まあ、顔隠してもいいんですけど、うん、ショート動画に出演してくれる、うんうん、彼女とかを探して、いい、ね、まあ、もっと実績作りと同時に、うん、あとナンパってイメージが悪いんで、まあ、全然その後ろめることじゃないので、うん、はい、もっとナンパの魅力っていうのを、うん、まあ、発信していきたいなと思ってます、うん、なるほどね、うん、まあ彼本当になんか情報発信すごい熱入れてやってるなっていう風に思いますし、やっぱりなんかエンジニアだから結構賢いので、なんかこうなんかねバズりツイートとかしっかり量産できてるんですよ。あ、なんかこういうツイートは確かにバズるよねっていうのは多分ね結構ツボを押さえてる感じがあるので、もしかしたらそういうコンサルとかもできるかもしれないですね、彼はね。はい、じゃあまあそんな感じで、まあ、これを見てるね、ひもての皆さんに対して、まあ、要は過去の自分、まあ、その急またされて、うつ病になった自分に、こう、アドバイスをするような感じで、ちょっとこの視聴者に、一言お願いします。はい、受ける方は結構今ひも手の自分に悩んでて、うん、あと結構そのもともとその天才型で、まあ、スピード出世するみたいな感じの人じゃないと思うんですけど、うん、やっぱ凡人でも普通に僕1年とか半年って結構時間かかっちゃったんですけど、うん、まあ、そのくらい時間をかければ本当に誰でもできると思うので、うん、まあ、絶対に勇気出してやってみてほしいです、うん、そうだね、うん、まあ、本当にこれねガチで平等な競争だと思うんですよ、ナンパって。極端な例を言えば120センチのさ松葉杖のやつですら一応彼女は作れてるわけですし、でも一方でめっちゃイケメンなんだけど声かけをするマインドがないやつなんて日本にいっぱいいるわけですよ。そういうやつは絶対に結果が出ないで、イケメンなのに女の尻に敷かれてるみたいなパターンは全然あるんですね、うん、でもやっぱり一歩こう踏み込んで勇気を出して継続することによってナンパって誰でもできるようになるので、うん、いやナンパができるだけで本当に出会いの幅がめちゃくちゃ広がるから、普通に社会人として大学生として生活してるやつよりも圧倒的に出会える幅が広がってくるので圧倒的に有利なんですよ、その方がね、うん、っていうのがあるので、しっかりこうマインドを鍛えるという意味においてもですね、質のいい女に出会うという意味においてもですね、しっかりナンパぐらいは男として生きてんだったらやれろよっていう話で、ナンパができるマインドがあるといろんなところにもこう生きてくるので、だって顔出し発信してるじゃん、なんかそんな風に見えないんですけど、でもなんかしっかり顔出して発信してバズってるツイートとかも量産できてるので、やっぱりそれは結構ナンパをやったおかげでもあるのかなと僕は思うので、うん、皆さんもね、ナンパでマインドをぶち上げて、人生を変えていってほしいなと思います。はい、じゃあそんな感じで、はい、ありがとうございます。じゃあ終わります。よろしくお願いします。